はい、スタンガン TV の寺やんです。純愛バーバー学園、転校生は100万歳。はちゃめちゃなね、ストーリーの進展でしたけど、可愛いおばあちゃんとね、恋愛していこうと思います。はい。でね、前回ね、この最初に、血をおばあちゃんからね、スタートさせていこうと思うんでね、そこから続きいこうと思います。で、ストーリー的には、テラヤンくん、昨日は学校案内してくれてありがとうということで。結局ね、お菓子屋さん行ったのかな。いや、お菓子屋は行ってないのか、結局。これ気持ちなんだけど、受け取ってくれるかな。早速ね、プレゼントをもらえる。なんでやねん。ちょっと待って、プレゼントこれよく見てよ。どう見ても、なんだこれ玉ねぎじゃないか、これ。お菓子なのか。で、これ、お菓子もしかして、千代さんが、玉ねぎじゃないの手作りの和菓子か、これ。そうなの作ったの。もらってくれたら嬉しいなということで。すごい。ただのクッキー、クッキーなんだ。絵が描いてあったり、飾り付けも店で売ってるもんみたいっていうね。いや、どう見てもクッキーじゃねえよな、今の。俺はニンニクか玉ねぎかと思ったよ、これ。それより、何倍もうまそう。褒めすぎだよって言って。そんなことはないよ。俺こんなクオリティの高いのもらったの初めてかもって。あげるね。うわ、しかもちょっと恥ずかしがってるね、おばあちゃん。そんな恥ずかしいなって言って。どうしようかな。今すぐ食べてもいいにしてみよう、これ。今すぐ食べてもいいって言って。やばい。本気でうまい。千代さん尊敬するよって言って。おー、急上昇。喜んでもらえて私も嬉しい。ババア石ゲット。何ですか、ババア石って。ババア石って何ですか、これ。なんだこれ。フリーコイン的な何かか。とりあえずババア石もらえちゃったよ。ちょっともう少しストーリー進めてみようか。そして、テラヤンくん、明日、明後日空いてるって言って、デートのお誘いもしかして。ゴールデンウィークだし暇だけど、どうしたのって言って、5月にもう変わってるね。1ステージ進めたら、ハートが1個減っちゃうんだね、これ。実はね、学校帰りに素敵なカフェを見つけたんだけど。おばあちゃん、なんと、結構グイグイ来てくれるね。一人だととても入りづらいの。だから、一緒に行こう。このちょっと、笑みが。じゃあちょっとおばあちゃんと、カフェじゃねえ、これ。ちょっとどういうこと？翌日、せっかくお休みなのに付き合わせちゃってごめんねって言って、気にしないでって言って、なんかデートみたいになっちゃって、ちょっと恥ずかしいけど、いやもうむしろこれはデートでしょ。どうしてもこのお店のケーキが食べてみたかったのって言って、女の子甘いものが好きだよねって言って、いや、どう考えても、なんだこれ。カフェではないよね、これ。それになんか参考にしたいなって言って、参考。ケーキ作りの。やっぱお菓子作るのが好きなんだね、この千代は。へえ、ケーキまで自分で作っちゃうんだ。すごいなって言って。そんなことないよ。お待たせいたしました。いちごとカシスのフレッシュケーキでございます。わー、かわいいって言って、すげえ。かわいいというかめっちゃビビってるよ、これ。すごいよ。見て見て。生地がピンク色をしてる。クリームの形とハートの形だよって言って。どうやらこんなセンスのいいケーキを作れるかなって言って。本当に好きなんだねって。恥ずかしい。照れたおばあちゃん。ごめんね。私こんなに可愛いケーキを見たからつい夢中になっちゃって。ここは褒めましょう。可愛いケーキ。真ん中励ます方がいいような気がするんだよな。千代さんならきっと作れるようにしよう。千代さんならきっと作れるよ。そうだといいなって言って、いっぱい練習するから出来上がったら食べてねって言って、中上がりぐらいかこれ。もちろん楽しみにしてるよ。おばあちゃんからケーキをもらうってね。じゃあさらに進めていこう。出くわした？どういうこと？服の色が変わった？なんだこれ。全員勢揃い？何が起こる？もうちょっと違うよね。一人大きさも違うんか、これ。何かダメだったのこれ。公園でみんな勢揃い？
今日、いきなり体育祭か。今日は体育祭だねって言って。私聞きたいんだけど、体育祭の最後のフォークダンス、好きな人を誘って踊るんだってねって言って。よく知ってるな。テラヤンちゃん、去年は誰で踊ったのかなって言って。去年誰で踊ったんだこれ。13勝だしな、出てなかったよって。まあ、そううまく逃げたのか。これ絶対誘われてるんじゃないか、これ。それじゃあ今年が初めてなんだよねって言って。まだ出るって決めてはないんだけどな。それにしても、テラヤンちゃんと同じ組み分けになったし、嬉しいなーって言って。そうか、この子とはクラス一緒なのか。後輩じゃないのかな、これ。各学年クラス縦割りだもんね。そういうことか。やっぱりそういうことだよね。赤チーム絶対優勝だよって言って。千代も同じメンバーだね。ライバルか。1年 A 組の、小百合ですって言って。小さい頃からずっと一緒なんですって言って。私は、このウスみたいなのはなんだのこれ。私はティラヤンさんと同じクラスの千代です。よろしくね。ゆりさんって言って。みんな早く応援席についてと言って。マリ先輩。ティラヤンさん一緒のチームだったのねって言って。3年生で縦割りの赤組ってことか。よろしくお願いします。こちらこそ。マリ先輩だって言って。誰だったかしら小百合です。テラヤンさんの幼馴染の。そう、よろしくねって言って。ヒャークルでかっこいい噂通り素敵な人。どうして褒めてるのにって言って。本当に女子から見ても憧れるわねって言って。どうも、クール系だね。あれ緑色は敵なのかテラヤンくん次二人三脚だよって言って緊張するねって言って。大丈夫かこれ二人三脚して。俺がしっかり支えるからって言ってみるかこれ。ありがとう。上昇した。頼りにしてる。足、くくるのきつくないって言って。平気。でもちょっと恥ずかしい。照れた。って言って。なんでもない。じゃあ行くよ。見てたーって言って。何をって言って。私の応援だよ。一生懸命踊ってたんだけどって言って。吹奏楽学部なのに踊ってた。吹奏楽部なんだ。これも意外だね。そうだよって言って。テラヤンちゃん頑張れーって必死に応援してたんだよ。まさか見てなかったのって言って。競技に夢中だった。また右手に拳をかがしてるもんね。どうしようか。ここはどうだろう。次はちゃんと見るからってしとこっか。しょうがないな。約束だよって言って。でもなんとか。私のことちゃんと見てねって言って。でもね、最初はね、やっぱりね、千代さんから行きたいね。ほんと。テレナンさん。マリ先輩、突然どうしたんですかって言って。お願い、一緒に来て。なんか問題でも発生したの体育祭。借り物競争なの悪いけど手を貸して。何の借り物？俺はマリ先輩に腕を引っ張られるまま、おかげで俺たち赤チームは一等だった。ありがとう、助かったわって言って。どういたしまして。ところでなんて書いてあったんですか？青いスニーカーの学生って言って。なんだろう。普通に青いの履いてきてよかったって。選んでくれてありがとうございますってことかな。はって言って。そんな、でもなんか好感度上がった。俺を言われることではないわって言って。さあ、応援席に戻りましょう。次はフォークダンスよって言って。最後だね。いよいよ最後のイベントか。どうしようかって言って。いや、ここはね、素直に千代を誘う。テナさん一緒に踊ってくれるって言って。恥ずかしいって言って照れてるね。いや、そういうんじゃなくて、やっぱ好感度ガンガン上がってってくれてる。よかった。リズムが流れ出すと、俺たちは手を取り合って踊り出した。楽しいひとときはあっという間で、体育祭は熱狂した雰囲気の中、閉会した。またババ石ゲットしたよ、これ。よしだ、6月だ。もう一回ね、千代、行こう。台風の季節かな、これ。梅雨の季節だね。雨か、傘持ってくるの忘れたなって言って。テラヤンくん、もしかして傘持ってないのって言って。うっかりして走って帰るよって言って。こんな土砂降りだよって言って。よかったら一緒にこれ優しいな。プシャって出したけど和傘だよ、これ。どう見ても花柄ではないんだけどね。折りたたみでもないな、これね。貸してくれたのか。二人で入るに。いや、
やっぱ傘は違うね。いいよって言って。遠慮しなくても、ピンク色の傘なんてって言って。そういうわけじゃないよって言って。それなら入ってって言って。ひどくなってきたよねって言って。大丈夫？肩とか濡れてないって言って。入れるのかな？結構ごつい肩してそうだからな。入れるのこれ。そんな風にしたら、ピタ君が濡れちゃうよって言って。私は平気だからもっとこっちに来いって言って。これじゃ狭くないって言って。それよりあったかいねって言って。一緒に帰れて嬉しいようにしておきましょう、ここは。あれダメ初めて外したね。スムーズだっちゃってごめんねって言って。ちょっとダメだったんだ。何がいけなかった？ 6 月外してしまったな。じゃあ最後のちょっとパートかなこれ。ハート使って頑張ってみよう。6月に、テラン君今から帰るのって言って、千代さんも一緒に帰ろうって言って、嬉しい、一緒に帰ろう。今日は数 A の宿題、ちょっと多すぎると思わないって言って、もうじきテストだからなって言って、また一人混じってきたね。妹ポジション。後輩ポジションだね。なんかお邪魔だったみたいねって言って、邪魔っていうか、部活は今日はどうしたのって言って、テスト前だからないよって言って、じゃあ3人で帰る感じか。私もしかしてここでバイバイした方がいいかなって言って、そんな変な気を回さなくていいよって、でも、小百合さんとは近所なんでしょって言って、私だけ別方向だしって言って、これ悩むな別方向でしょ待ってって引き止めるのもあれで、3人で帰ろう。いや、待ってにしようか。待ってって言って、一緒に帰ろうって言ったのは俺の方だよって言って、一緒に帰ろう。おーババイシゲットということでね、千代ちゃん、結構ハート、ポイント稼ぎましたね。ただちょっとハートがなくなっちゃったんで、今回はここまでにさせていただこうと思います。次回もね、ハートが回復したらね、千代ちゃん続けて、攻略していこうと思うので、よろしくお願いします。はい、ご視聴ありがとうございます。